レンダー体験コーナー、ラムコン一人2人いるんで僕も一緒に遊びたいと思います。高岡で3人のラムコンシェルジュがここに、今ここにというわけで僕もこれは1500円払って遊びます。じゃあ僕も遊びます。遊ばせてください。何を飲んでいいのさっぱりわからんで、僕、そもそも僕はやっぱラム寄りの人やもんで、お願いします。これ取っとったリベット 11.5 年どんな感じになりますか。なんかでもチョコっぽいね。そうだね。うん、なんか、ね、甘い感じする。甘い感じするね。世上は不景気一色。身を寄せていた酒造会社ではウイスキーが作れない。やっぱ三千円強いのかな。そこでウイスキー製造に乗り出していた寿屋に入社。工場建設の総指揮を取ることになった。そう考えた。一応こういうラインナップ。40歳。寿屋に別れを告げ、念願成就の道へ歩み出した。サンドパン、サンシャインプレミア。行き先は10年以上前から決めていた。大体入れました。心に温め、夢を追い描いたのは北海道。福光の山奥で各地でここに三日ブランドが誕生する。熟成をじっくりと待つ。モルト原酒の比率を高め、タベツルは生涯ウイスキーを作るにあたり、キックあるけど、キックあるけど、薄っぺらい。常に薄っぺらなやつ。薄っぺらい。俺みたいなやつ。食べつつ泣きやがれ。先生、その精神は連々と受け継がれ、本物は今に至って。難しいね。難しいね、ブレンダー。モヒートで飲めますってちゃんとした。全然してない。これ一杯3000円かな。ヒミス探偵系ブレンド。そう、ヒミス探偵系をね、ガスコンマスターが名付けてくれたもんね。そうやったね。名前を使っとくけど僕ね。暴力に弱い。暴力に弱い。すぐ屈しています。ガスコンマスターいつか行きますからね。はい。12オーバーブレンダーズバッグ。11月19、まだ未発売になります。あとはすっきり。そしてたどり着いたのそのカウンターはハリスの田島さん作ったそうです。すごいね、なかなかの日常大工力。木もめちゃくちゃ重いわ。ニャンニャン。やめて、倉庫にずっと置いてあった。あ、そうなの。箱に片付けて、これと、サムシングスペシャルのやつが2本ぐらいとか、サントリーオールドのオールド、オールド、オールドのオールド、オールドのオールド、ね、いつものあの音美さんですけど、ね、同級生の。今日はウイスキーデーに合わせてですね、このオールドを出しておられます。
サントリー、まあ、いわゆるダルマですな。うん、ダルマ。僕らの親世代はダルマって言ったやつですね、これね。うん、であの高岡市っていうダルマ。あった。あ、お盆もダルマで、これダジャレがうまい、これまた。もう懐かしい CM 流れとんね、これ。小林亜星作曲。また子供に戻るわ。じゃんじゃんじゃん。サントリーオールド特急ですね。これここのねウイスキー特急って書いてあったらオールドなんですね。うん。そうそうそう。ちなみにこれが今、これ原稿ね。これ原稿。はいはい。特急。これそうかね。またね財産いっぱい持ってますよさすがに。ね、維新前から続くところはパチモチャ。懐かしいね。子供の頃の CM じゃこう音楽するとったからね。松田聖子とかね。はい、ご視聴ありがとうございました。またですね、うちにも来てほしいという、居酒屋、スナック、バーのオーナー、店長さん、従業員の方でも構いません。また教えてくださればですね、行きますので、コメント欄に書いてくださっても結構です。皆様のリクエストによって当番組は成り立っております。ね、また僕にビールを飲ませてください。それでは次またどこ行こうかな。それではまた。